本語の教師、または生徒たち、ようこそ。これは japantree.org です。このビデオではちょっと、人への接し方、とは人間関係についての話なんです。その生徒とのレッスンでちょっと便利なフレーズをについてちょっと話したいと思います。それはね、ちょっと例として、最近何か楽しいことをやりましたか？という質問ですね。このような質問は、役に立ちます。なんででしょうか？これは、多くの人は自分に気にして、これはシーズンですね。それで自分のことを趣味とか興味とかをよく話します。それ、日本人と会話するにはこのようなフレーズはとても便利だと思いますね。話し相手に聞いてその答えを聞きます。はい。それでちょっと、この文章を もう一度書きます。最近何か形容詞最近何か形容詞名詞これことも名詞を
詞これは過去形の動詞です。過去過去形の動詞ですね。という形の質問ですね。そこ、これ、セットに、セットに、この、形容詞、名詞、動詞を、これを練習で、いい勉強になると思います。その、例えば、何、先生、そのセットに、自分の文章を作るという形の練習ができますね。その、例えば、最近何か、おいしい食べ物を食べましたか？というような、この、形容詞、動詞、形容詞、名詞、動詞を、練習します。